元京都市 PTA 連絡協議会会長大森節様、よろしくお願いします。京都市 PTA 連絡協議会というところの会長をさせていただいておりました。井上さんも最近大暴れに、ね、されていますけれども、私もこの2年前、京都市 PTA の会長時代に、大暴れをいたしました。と言いますのも、PTA には全国組織というのがあって、それ日 P って言うんですけれども、日 P の大会というのを提案したんですね。でも全然ダメだったんですけれども、でもこの動き全国的に実は広がりがありまして、去年は東京都が日 P から大会をしました。そしてもう先週でしたかね、埼玉市も、この日 P 大会というのを全会一致でね、羨ましい、全会一致で、決めたということなんです。どうしてこの京都市で、この大会が否決されてしまったか、しかもその圧倒的多数の否決です。なぜかって言ったら、これって教育委員会が反対したからなんじゃないかなと私は考えています。教育委員会はこう全国的な大きな流れが見えてるんかなとか、それのすごい一番いい例が中学校給食だと思ってるんです。中学校給食も全国の中学校の8割以上で、実施されています。でも京都は育て環境日本一だとか、そんなことを言いながらもずっと後回しにしてきました。でプライドだけは高くて、いつの間にか最後尾になってしまっているって、すごく残念なことに思います。多分これって PTA だとか給食のことだけじゃなくて、教育行政全体に何だか歪みが生まれてきてるじゃないかな、そういう心配とやっぱ怒りがあるんですね。井上さんって嘘がないですよね。ごまかしもないです。偽りがない、どこからどう見ても筋が通ってると思うんです。そうなるとね、真正面から応援できるっていうのは、すごく自分の心の中に嘘偽りがないですし、全力で応援ができる、これってすごい幸せなことやと思っています。ここにいらっしゃる皆さんも幸せをかみしめてたらちょっとあれやけど、僕は皆さん一緒に心を一つにして皆さんを応援していきましょう。どうぞよろしくお願いいたします。